こんにちは。間違い探し探偵にようこそ。間違いは3箇所。制限時間は90秒です。第1問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。実はこの動画の中に間違いが4箇所ある問題があります。つけたらコメントで教えてくださいね。第2問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第3問。
です。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第4問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第5問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第6問。
せです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第7問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第8問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第9問。
答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。ご視聴ありがとうございました。いくつ正解したかはメモして最後に教えてね。次の問題も頑張ってください。第10問。答え合わせです。1箇所目はこちら、2箇所目はこちら、3箇所目はこちら。10問お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。こちらのおすすめ動画もぜひご覧ください。